まりましたギターラジオ。ギターや音楽にまつわるさまざまなことについて、聞くだけでちょっと得した気になれるような情報をお届けしていきます。ラジオのように気軽に聞き流しながら楽しんでいただければ幸いです。今回は存在は知っていても使ったことない方が多いであろうサウンドホールカバーについてです。アコギのサウンドホールを塞ぐように装着するサウンドホールカバー、サウンドホールキャップやフィードバックエリミネーターと呼ばれることもあります。投稿主はひょんなことから使い出したのですが、世間一般で言われている以外にも様々な効果があることが分かりました。興味をお持ちの方や購入を考えている方のために個人的な感想となりますがお伝えできればと思います。まずサウンドホールカバーをつけたギターについてなのですが、メイトンのエレアコになります。一般的なエレアコに搭載されているピエゾピックアップの他にボディ内部にコンデンサーマイクが仕込まれており、それら2つの出力を任意のバランスでブレンドして出力することができます。何が言いたいのかというと、ピエゾだけのエレアコやピックアップなしのアコギ、はたまた3ウェイ以上のピックアップが搭載されたギターとはサウンドホールカバーの効果の感じ方が異なるかもしれないということです。ただ基本的な部分はあまり変わらないと思いますし、ピックアップシステムの違いを考慮すればなんとなく効果の補正はできると思います。私がサウンドホールカバーを使おうと思ったのは、フィードバックが起こらないようにする、生音の音量を小さくするといった一般的なサウンドホールカバーの効果が欲しかったからではありませんでした。サウンドホールカバーをつけることで、例えばアコギ感が薄まるようなサウンドの変化があるかに興味があったんです。もし劇的に音色が変わるようなことがあれば、状況によってサウンドホールカバーの有無を切り替えるような選択肢も増えますし、とりあえず試してみたという感じです。一般的なアコギのサウンドホール径は 100mm のようで、最初はこの寸法のものを買おうとしていたんですが、実際に手持ちのギターのサウンドホールを測ると 95mm しかなく、危うく無駄な買い物をするところでした。100mm 以外のタイプはあまり出回っていないようでしたが、なんとか 95mm のものを見つけて買うことができました。世の中には様々なサイズのアコギがあるので、きっちりとサウンドホールを採寸してからの購入を強くお勧めします。前置きが長くなりましたが、ここからは実際にサウンドホールカバーを使ってみて感じた効果を思いつく限りお話ししていきたいと思います。まずは別名フィードバックエリミネーターの通り、フィードバックを取り除く効果が挙げられます。といってもフィードバックが起こるような大きな会場でサウンドホールカバーをつけたり外したりしたことがないので、正直どれぐらい効果的なのかは分かりません。しかしフィードバック対策のためにフルアコやセミアコの F 型の穴を塞いでいるギターをたまに見るので、アコギでもサウンドホールを塞ぐことでフィードバックを抑制できるのは間違いありません。実感としては、小さめのライブハウスでエレアコを使うとき、コンデンサーマイクやコンタクトピックアップなどのピエゾでない音のブレンド量を多くすると羽織り出すイメージがあります。まだ試したことがありませんが、サウンドホールカバーはおそらくそういった状況でのフィードバックを回避できると思われます。大きな音かつ生音感を強めに出したい場合は、サウンドホールカバーは必須になってくるかもしれません。フィードバック抑制の次に謳われるものとして生音の音量を小さくする効果があります。実際にサウンドホールカバーをつけたところ、確かに音量は小さくなりました。しかし劇的に小さくなったというよりは、箱鳴りがなくなって賑やかでなくなったような印象です。この音色の変化はマイクで録音する時の選択肢の一つになるかもしれません。逆に騒音のクレームが来ないようにサウンドホールカバーでギターの音量を小さくするというような目的は完全には達成できないように感じました。住宅事情を考慮しつつギターを練習したいという場合は、サイレントギター等をヘッドフォンでモニターする方が確実だと思われます。あとは実際に自分のギターにつけてみて初めて感じましたが、サウンドホールカバーがあるとギターの見た目の印象がガラッと変わります。今回はこんな感じで、ただの黒いデザインのものをつけただけなのですが、いわゆるアコギ感が薄まっている感じがしないでしょうか。
この辺りは好みが分かれるかもしれませんが、個人的には装着時の見た目は気に入ってます。今は様々なデザインのサウンドホールカバーが販売されているので、見た目を重視して選ぶのもありだと思います。比較的簡単に取り外しできるアクセサリーなので、状況や気分によって変えることもできますね。器用な方であれば、自作でオリジナルのサウンドホールカバーを制作しても良さそうです。意外な効果として、ボディを叩いた時のパーカッシブな音を拾いやすくなったというのがあります。手持ちのギターにはコンデンサーマイクもついているのですが、ラインで出力した場合にどうしても打撃音が小さく聞こえることが悩みの一つでした。サウンドホールカバーをつけると、打撃音の箱鳴り感がなくなって音が通りやすくなったようで、すっきりとした前に出てくる音で出力することができるようになりました。ギターを叩くプレイが多い方であれば、こういった観点からもサウンドホールカバーを一度試してみる価値はあると思います。サウンドホールカバーをつけると、当然ですがボディの中にホコリが落ちなくなります。普段から丁寧にギターをメンテナンスしている人でも、ボディの中の掃除となるとさすがに億劫になると思うので、これは副産物的な嬉しい効果ではないでしょうか。ホコリが落ちないということはピックも落ちないということなので、サウンドホールの中にピックを落とすことが多い人にも朗報です。前述の通り、ギターの打撃音のライン出力はすっきりしたものに変化しましたが、普通に弦をピッキングした時のライン出力はほとんど変化が感じられませんでした。基本的な音色を変化させずにフィードバック除去などの効果があるということなので、これは重要なポイントだと思います。一方で生音の音色は変化するので、生音も加味してトータルで音を作るのであれば、サウンドホールカバーをつけない方が良い場合もありそうです。サウンドホールカバーのメリットだけでなく、デメリットもまとめておきます。まず、トラスロットの調整が面倒になります。アコギはサウンドホール側からトラスロットを調整するタイプが多いので、当然ですがサウンドホールカバーを外さないと作業ができません。頻繁に実施することではありませんが、実際に去年の夏場は何度かトラスロットを回してネックの状態を調整したので、地味に面倒になるなといったところです。あとは単純にサウンドホールカバーが演奏の邪魔になります。カバーの形状にもよりますが、これまで何もなかったサウンドホールの周辺に突起物が増えて、どうしても右手の一部が当たってしまうためです。しばらく使ううちに慣れましたが、サウンドホールカバーをつけた当初は演奏の時に当たる感触が嫌でした。特に右手の一部をボディにつけるようなプレイフォームだと影響が大きい部分だと思います。最後に、シンプルに生音で弾きたい時に邪魔というのが一番のデメリットかもしれません。ライブではライン出力だとしても、自宅でちょっとした時に弾いたりする時は生音というケースも多いと思います。そんな時にいちいちサウンドホールカバーを外さないといけないのは面倒ですよね。常にスピーカーから出力したり、ヘッドフォンでモニターするなら全く気になりませんが、ライン出力と生音を兼用するギターの場合は、せっかくのアコギの手軽さや箱鳴り感がなくなってしまうのが痛いところです。今回はここまでです。サウンドホールカバーを実際に使ってみて感じた効果をご紹介しました。気になっているけれどまだ購入には踏み切れていないという方にとって少しでも参考になれば幸いです。それではまた次のギターラジオでお会いしましょう。